ピントを合わせない花火っていいでしょう。生ピントが自分の目なんで合ってますけど、ピントの合わない花火いいでしょう本当に。
でこれでブラック山手線ですよ。お疲れ様でした。この席ご利用の方は外側の先行き台に止まって進んでください。花火大会終わったんで撤収です。撤収。はい、撤収作業でした。遅くまでお疲れ様でした。